for a minute. Close your eyes for a second. I won't change my mind. What does getting deep now? What does getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah, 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 yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down. Please don't let me down. Yeah, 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 yeah. Close your eyes for a minute. Close your eyes for a second. I won't change my mind. What does getting deep now? What does getting deep now? Follow me だったらあれ持ってっちゃおうかなと思って。がね、みんなないんだわ。本当？ほんでね、魚を釣ったこともない人が魚釣りをやるんだよ。どうぞどうぞってください。ひろちゃん、この台湾なら、1万円で。ちょっとこれ通しといてくれる？こう全部1個ずつしたから、ちょっとサルカン持ってくるわ。行ったことない。この間来た時に先月も来て、で向こうから自転車で来たら釣ってたもんで、ここっていくらなんですかって言ったら、だから山の人はダメなのよ。ここは釣り堀じゃないんだからお金いらないのよ。そうなんですか。だって釣り堀しかないんだもん。でも勉強やってみて。静岡なんてもうあれだな。どうした？どうした？今メーカー山のサビキセットで竿を売っとるけど、いいよ、それって他に釣り方があるんでしょ？俺は独特だね。人と違う。ここらへんね。ここですね。ここらです。で、最初は夜まで。これが一番底ついたから、これぐらいで、こういうぐらいに、ただ、竿を持ってこうやって、そこに当たるのが分かるから、もうこうやって、ほら、こうやって、ピタピタピンってやる。分かんない？これ。俺もね、ボラあれ使ってみて。ボラがやってきたら、もう一回サビキが入れた方がいいじゃない。コマス入れた方がいいじゃない。コマセ入れた方がいい。コマセバンバン切らねえか。入ったら、魚がいない。
と奥へ出してみたら、この後なこうかな、こうでもいい。で、これをここからこう引っ掛けてきて、こう持って、それでほんでこう持って、投げるとこ、いや、それで離す人差し指で今日こうやって指を離す。あいつは憎たらしいやつだって言い出す。Close your eyes for a minute. Close your eyes for a second. I won't change my mind. What does getting deep now? What does getting deep now? Follow me around. Yeah. Can you let me down? 乾杯からのうわからのうわ解剖食べ過ぎちゃったかや。まだうどん入れるのね。食べれる？食べないでしょ。もううどんやめとき。食べれん。食べれる。まずこれを食べちゃうの。ね、月が見えるよね。どっから出てくるの？暑いでしょ？まだ出ないってこと？私、雲で隠れてんの？なんで月が見えない？これから出るんじゃないの？そんな遅い？ここほんとそう思う。いつもだって朝日の時起きてるの。よっぽどそれ見て朝日見て「おー」とか言ってるわけじゃあお部屋から海が見えるの？そうだね。最高どうかそういう物件ないかしら。おはようございます。見て。釣り釣りレッツゴー。どうする？おっちゃんとこ行ってみる？
まっすぐ右。暗いうちからやるとか言っておきながらも、なんでこんな私は寝ちまったんだろう。イエーイ。やっぱいろいろ持ってんだね。逆光だからちょうどいいよ。
引っ張ればいいの？まあ引っ張るしかないですね。昨日始めたばっかなんです。なるほど。だってなんか飯田から来たの。飯田って知ってる？あ、キスだ。違うさっき仲良くなったお茶くれた。お土産にこれ引っ張るしかないよね。お願いします。切れたよ。いい切っていい。ごめんね彼借りるけど。地元ですか？あ、取れましたよ。ありがとう。はい。すいません。多分これ下か岩多いんで。あ、そうです。地球が。地球が。はい。キスおるな。見えるんだけどね。これ遠く投げんと人なんか引っかかるんですよ。釣れる？釣れるかな？釣れる？キスでかいのは。こういう餌じゃダメだって聞いた。あ、本当ですか？冷凍のやつじゃないとダメだって言って。だってさ、ビキの基本セットっていうの買ってきた。先月私キャンプに来たんだけど、でこう自転車で来たらみんな釣ってて、その時みんなすごいキスがいっぱい釣れてて、白手でも釣れますかって言ったら釣れるよって言ってそれを鵜呑みにしてきたんだけど。キスはあれですよ。これだって。これはアジ？キスはどこが違うの？キスはそっちはキスのやつ？こういう餌じゃないと。こういうやつ触らない。これじゃないですね。そうなんだ。青いやん。これ魚おるで、ほら。見えない。あ、切っちゃったわ。よし、じゃあ釣ろう。あれは釣れんな。やるか。魚は釣れる。あれ、マムシ釣れそうだけどな、今の魚。今の魚はああいう。泳いでこない。ああいう人も。地球が釣れた。地球が釣れた。これどうすればいいんだよ。こっちか。どうしかない。それで、針が。よし。あ、釣れてるよ。釣れて、これ何？すごい。これ何？初めて釣ったんだけど。すごい。あ、これ何？ちょっと危ないかも。あ、やばいやつ？ちょっと危ないから、危ないですよ。入れるとこあるから。あ、本当？ちょっとこれ背びれのどこにあるやつを釣りましたってここにごめんねカメラここに置いたんだ。毒のあるのを釣りましたって。わかんないけどこれ動いてる。動いてるから触っちゃダメってこと？触らん方がいいですね、多分。どうすればいいの？あ、持ってきなかった。そう魚つまみをこのままこう置いてきちゃったから。これも持ってきてるから。緑のすごい。なんていう魚なのかね。これグ切ったらわかるかな。すごいトゲみたいな。アリゴってやつだね。美味しいですよ。さすがに美味しいけど、背びれのとこあるんで、そこだけは触る。そういうこちっちゃいんだ、身がすごい。もっと大きくなる。あ、Google でいや
変な汗が出てきた。これあ、それそれ。アイゴだ。アイゴ。アイゴ。ありがとう。ごめんね。これで取るの？それそれ。え、取れる？わからん。全然。貸してみ？で取るんだ。手で取るんだ。怖いな。でもこれ触ったら危ないんですよね。危ないよ。やったらいい。これで持ったら大丈夫なの？やってくれるありがとう。いい？よいしょ。ビデオが見て。すごいな。ビデオが見て。そうすごいの。これもう攻撃的だ。うん。本当だ刺さる。こう。あ、そうやって取るんだ。まあここは別に触れるけど。はい。あーすごい。ありがとう。どうしますこれ？いい。逃がします。バイバイ。バイバイ。ありがとうね。バイバイ。あ、元気元気元気が出てこれで今日終わっちゃうかもしれない。今からですよ、今から。私もう帰れなきゃ。いいなあ、近かったらなりたいな。本当に毎週楽しくなんかつぶて。これからワカサギかな。ワカサギ。地味な。飯田になんか来ることないよね。飯田に来ることなんかないよね。もうないですとかはっきり言ってください。だろうなあ。また寄ってねとか言って銀座でスクランブル交差点っていうのがあるんだけど、銀座にそこでお店やってるの。あ、そうなんですね。すごい。昨日店休んでキャンプに行ってずっと東京のさお客に言われるの。いつもやってねえじゃねえかい。ありがとう。ありがとうございます。入れた方で。ありがとうございます。ありがとうございます。お世話になりました。お幸せに。どうぞ。この二人にお世話になりました。ありがとうございました。どうぞ。ありがとうございました。Close your eyes for a minute, close your eyes for a second.